はい、皆さんこんにちは、ペソでございます。信長の予防武将奮録、ついに30回目迎えさせていただくことになりました。で、本国ですね、1572年2月ということで、さあ進めていきたいと思いますけど、相変わらずですね、ちょっと外交をやりながらのスタートになるかなと思うんですけどね、行動力がまああまりちょっと芳しくございませんので、どうしようかな。まあちょっともうちょっとね、削るとこ削ってからごめんなさい、行きましょうか。はいね、完全に落とし取っとる感じですけどね。で、ね、お米はたくさんちょっともらえるんですけどもね、まあちょっと若干売っときましょうか。勝家さんも、まあ、で、鉄砲は製造中かな、ですね。もう一回ちょっと取引して金を増やしときましょう。これで3月か4月ぐらいにね、攻めればいいかなとは思ってるんですけどね。まあ今月はこれぐらいにしときましょう。はい、伊賀ですね。まあここももう完全に頭打ちの状態ですよね。もう開発も止まってるし、まあ製造もね知れとるんですけどね、あ、作っとる途中か。じゃあ飛ばしちゃいましょう。はい、今度伊勢ですね。ここはまあ国力以外は伸びしろあるかなっていうところなんですけど、いかんせんね、ここで鉄砲作るとね、みんな高いんですよね。106、104。まあ、ここはちょっと、技術ですね。上げれるだけ上げといて、はい、キーですね。ここもまだ製造中かな。あー、鉄鋼船か。まあそろそろ鉄鋼船もね、皆さんお持ちになってるんで、これ水色があれ鉄鋼船でよかったのかな。あの戦闘がね、水色になってる方、これ水色でいいですよね、なってる方がいらっしゃるんで、まあ民衆はちょっと若干低めで考えていいのかな。まあここもちょっと金増やしときましょうか。4ね、国力が低いから米の取引量がね、凄まじく低いっていうのはあるんですけどね。で、どうしようかな、2000ぐらい輸送しとこっかな。はい、金はいい、米2200ぐらい、はい、兵もいらない、
テポもいらない。後藤さん、はい。ですね。はい。また。あれ、誰が安いんだっけ、鉄砲この国では。岩さん85。あー、うん、よっ。そうね、庭さんだね。行動力ちょっともったいないんで。はい。で、鉄鋼線。はい。鉄鋼線も作りますと。あ、違う。で、つっついさんに。ああ。ああ、行動力足りないって言われちゃった。はい。ん？どうした？おう、石川和正さんだ。ショーツ。絵描きさんですね。長谷川さんなんで。まあ、いいでしょう。鉄砲出来上がりましたね。どこで出来上がったのかな。あ、岩かな、増えてるんで。ね、そうですね。でもね、あれがないんですよね、金が。なので、金山でも探しちゃいましょう。ハリもですね。ここも出来上がった。あ、出来上がってねえな、ここは。どうしよっかな。今、ここの国のメンバーは、またかいらっしゃるんでしたっけ。ああ、そうね。6人いるけど、ちょっとね、他の国の時に見ときゃよかったかなっていうのは、見とかよかったっていうのは山野さんの様子ですね、あったんですけど、まあ兵力は確か300-400だった気がするんですけどね。押してみよっか。籠城されたらね、ちょっとやばいですけどね。うん、もう一回ちょっと脅迫しましょうか。はい、34国。そうね、行きましょうか。ちょっと3人ぐらいで、ほい。
800。ほいけ。委任はしません。300だったら野生になるんじゃないかな。あ、やっぱりそうだ。配置は任せない。本陣。本陣は、まあ、この辺でいいでしょう。で、信長先生は、はい。で、勝家さん。で、勘兵衛さん。はい。はい、来た来た来た。塩さん願えてくれて、はいはいはい、いい。あ、囲まれた。さあ、おほほほほほほ。なるほどね。はい。塩さんね。ちょっとどうしようかな。はい。はい。あ、ごめんなさい。ちょっとね、コーヒーをいただいてました。さあ行け。はい。あ、捕まっちゃった。はい。はい、移動奇襲ですね。で、鉄砲は届くの？ああ、もう一マスか。ほい。ほいけ。おお、4発、4発。おお、5発。いいですね。はしないよ。ほい。いけ。はい、豊国さんですね。待機。はい、立原さん捕らえました。はい、これは柿屋さんですけどね、爪屋さんだっけ。読み方をちょっと覚えてなかったですね、ごめんなさい。あ、雨降った。これはまずいね。おい。移動ですね。はい。裏から回りましょう。はい。ああ、森が邪魔でいけないのね。じゃあ突っ込みましょう。ちょっと待機ですね。はい。さあ、おい、あー強いね、やっぱり鉄砲は。さあ突っ込みますよ。おっとっとっと、あれ、1、よいしょ。はい、まあもちろん本体攻撃すぎますよね。おお。
そうですね、ちょっと三方向から囲みたいので信長さん移動ですね。はい、あら間違えた。はい、まあもちろん狙ってきますけどね、やっぱり鉄砲の消費が大きいよね。こうなると、はい、まあまだ4発は撃てるはず。ほいほいほい、やっぱり鉄砲強いですねまだ4発いけるかな。あーすごいね。あーよかったですね、ちょっと国力貯めてた甲斐がありましたね。はい、これで稲葉ゲットでございます。ちょっとねガード作っといてね、後ろ張らないとダメなんですけども。お、チャキだ。あ、意外と豊国さんあれでなんてですね、この武将風録ではなんかかもなく不可もなくって感じですね。で立原さんはまあそうですね、政治の方ですよね。で柿屋さんでよかったのかな。うん、この人はちょっと、まあ戦闘は若干高いかなあいうところですけど、政治が若干残念ですよね。はい、でこの人も山名家のあれですね、まあ、山名家の皆さん教養がはいありますね。さあこれで一国は増えたんですけど、国の状態、ああ金が足りないね。ということで まず取引でお米を和田さんにまあいっぱい売ってもらって、そうね、まあお米はそこそこあるから、まあ金をちょっと輸送ですね。はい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 、あ、製造中ね。はい、採掘しといてこれでいいでしょう。もうまた見逃さがるで大事なのはここで、そうね、中制度ですよね。どうしようかな。世にあげるともう多分いっぱいいっぱいになっちゃうんで、とりあえず一律300ずつ。はい、次ね、やっぱ相性もあるせいか上がり方があれですよね、ばらつきがありますよね。はい、ああ500じゃねえよ、500じゃないよ。はい、ああそうですね、茶器持ってはるんですね。
はいいでしょう。はい、で、キーは行動力がたまり余ってるんで、1200ぐらい超える形になるのかな。まあ違う、1400、1500ぐらい打ったって感じですよね。で、お金が余裕は出てきたけど、はい、カズマさんに15本ちょっと作っといてもらいましょう。はい、 OK ですよ。で、終わりっすね。まあここもちょっと頭打ち感あるんですけどね、あんまり技術ね上げても感じはするんですけどね。お、はい、信忠さん、そっかそっか、ここあれですよね、加わったんですよね、忘れてましたね。はい、林先生に、はい、うん、こんな感じですね。ここはメンバー変わってないね。でここは在宅頑張ってたとこですね。あ、間違えた。で、山城はそうなんですよね、細川さんに鉄砲を作ってもらうとものすごく安くできるところですよね。ただここも浅井との防衛戦になってしまうんで、無限にね、あれ移動とかができないんですよね。人減らすとちょっとメンバー足りなくなってしまいますし、まあ、逆に北陸方面攻めてもらってね、削り合いしてくれるっていうのもありなんですけどね。まあちょっと情報見ましょうか。ガモさん、お、戻んないの？おい、てらっしゃい。ここは一色さんのとこですよね。相変わらず浅井さんと稲富さんがよろしくないので、で明智さんが確か朝倉のとこにおったんですよね。まあ開発はできないので、まああと築城とかいうところなんでしょうけど、まあ軍事も固められないですから常にやることは、ね、もうちょっと調査かけときましょうか。浅井さんとこですね、細川さんに行ってもらって、でリスト、あー行さんいるね、北畠正成さん、おお、東堂高虎さんがいる、ほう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 、二部さん、わ、あー北畠のとこから流れた人とかもいる、なるほどね。まあ兵力はだいぶ300ないんで、
まあ、決め方によってはね、勝てんこともないんでしょうけどね。そうですね、あとはお米打って終わらしときましょう。はい。さあ、あとは伊勢ですね。まあ技術、ここはね、頑張ってラスまで上げときたいですよね。はい、ですね。さあ、摂津いうところなんですけど、一旦ちょっとここでですね、今回ちょっと若干短めですけど30回目終わらせていただきたいと思います。ではまた次回31回ということで、今回もご視聴ありがとうございました。さよなら。